自治体で行われている AI を使った婚活支援を来年度から国が後押しすることになりました。結婚の希望を叶える取り組み、それから子育てに温かい社会づくり機運の醸成の取り組み、まあ、そういったあの地方自治体が行っているものに対して、まあ AI をはじめとするマッチングシステムの高度化を支援する。結婚を希望する男女を仲介するサービスはすでに各自治体で実施されています。内閣府関係者によりますと、 AI を導入することであらかじめ登録した希望条件に当てはまらない相手についても提案できるようになるということです。結婚の希望を後押しし、少子化を食い止める狙いがあり、政府は事業に必要な費用を来年の予算案に反映させたい考えです。